皆さんこんにちは、タイです。現在私は JR 佐世保駅に来ています。これから廃棄へ向かうんですが、佐世保線佐世保廃棄間には乗車券や青春18切符などの一部比較乗車券だけで特急緑号の自由席を利用できるという特例が設けられています。要するに佐世保廃棄間の総合発着であれば特急緑号に特急券なしで乗れてしまうということです。そこで疑問に感じるのが、佐世保廃棄間の特例区間のみで指定席やグリーン車に乗ることは可能なのかということです。なので今回この動画は、佐世保から廃棄までの佐世保線特例区間で特急緑のグリーン車に乗れるのかということをお届けしていきます。それではまずね、乗車券特急券を買いに窓口の方へと移動していきましょう。ということでやってきたのが JR 佐世保駅緑の窓口です。こちらで切符を購入してきたんですが、結果的に特例区間のグリーン券は購入できました。緑14号のグリーン車指定席券ですね。ただなんとですね、扱い普通列車用グリーン券なんですよね。要するに佐世保廃棄間は普通列車扱いで走るということです。今回グリーン券を購入したわけなんですが、指定券もね、購入することが可能なようです。それではね、佐世保駅の改札口よりこちらの緑14号のグリーン券と一様券になった乗車券で改札入場していきましょう。ここ佐世保から廃棄まで乗車する特急緑14号の博多行きは4番線から11時41分発です。なのでやってきました JR 佐世保駅佐世保線ホームの3、4番線です。4番線に廃棄まで乗車する緑14号は来ていません。この後11時26分頃に佐世保止まりの列車として入線してきます。ホーム上にある佐世保駅の時刻表です。左側が佐世保線、右側が廃棄から大村線へ入る列車の時刻表です。ちょっと見てみるとですね、左側の佐世保線方面、日中の時間帯特急緑号しかないですね。佐世保廃棄間の特例っていうのは2018年のダイヤ改正で設定されたんですが、なぜ設定されたかというと、そのダイヤ改正でね、日中の時間に走っていた佐世保線方面の普通列車を大幅削減したからなんですよね。列車本数が減ったため、特例で乗車券、また青春18切符の一部比較乗車券だけで特急列車の自由席に乗れるようになったということです。今回は青春18切符期間外ということで乗車券も一緒に購入したわけなんですが、佐世保廃棄間の佐世保線特例区間特急緑号の指定席に乗車する場合は530円の指定券と青春18切符を併用することができます。ただグリーン車の場合、見てもらって分かる通り普通列車用グリーン券なんですが指定席なんですよね。そのため青春18切符との併用が不可能になっています。グリーン車に乗る場合はね、どの期間でも乗車券もセットで必要というわけです。ということで4番線には佐世保から廃棄までの特例区間のみ乗車する佐世保11時41分発特急緑14号博多行きがやってきました。こちら JR 九州の783系ハイパーサルーンです。現在清掃中ということでまだ乗車することはできないんですが、この783系ハイパーサルーンというのは全ての車両が A 室と B 室に分かれています。乗車口が真ん中の1箇所にしかないということですね。特に廃棄より5号車は運転席側がグリーン、中間車側が指定席となっております。それでは清掃作業が終了したようなので特急緑14号に廃棄まで乗車していきましょう。乗車する際ね、車内に段差があります。足元を気をつけましょう。そして乗車すると右側、こちらが B 室普通車指定席です。左側が A 室グリーン車指定席です。今回はね、グリーン車に乗車していくということで A 室の方で入っていきます。こちらがね、グリーン車の座席です。
列車の進行方向とは座席の向きが逆になっているんですが、これは排気から列車の進行方向が変わるためです。で、今回座る席は1番 C 席ということで、1番 C 席はここですね。せっかくね、全面展望を楽しめる席を確保したので、排気まで座席を回してしまいましょう。降りるときにね、元に戻せば問題ないです。こうすればね、全面展望を座りながら楽しむことができますよ。11時41分、特急みどり14号が佐世保駅を発車していきます。排気管の佐世保線は単線な上、線形あんまり良くないんですよね。列車は現在大東駅通過しています。この大東ではですね、シーサイドライナーの佐世保駅と行き違いです。佐世保線はね、単線なので途中駅で行き違いが必要になるわけです。まもなく排気に着きます。排気到着前に、この後特急みどり14号が通る佐世保線肥前山口方面と合流します。佐世保を出てから12分、やってきたのが排気駅です。この排気駅では特急みどり号、ハウステンボス号と連結を行います。ハウステンボス号先に到着しているということでね、緑号ドアが開く前に連結作業をします。車内から連結を要請となります。ご注意くださいませ、お願いいたします。はい、ということで連結が完了しましたね。連結作業が終了したので、排気駅ドアが開きました。ハウステンボス14号と緑14号が連結していますね。こちらが特急ハウステンボス14号、緑14号の連結面です。いや、それにしてもね、これ見てるとすごい違和感を感じますよね。変態連結にしか見えません。基本的に特急緑号というのは、このハウステンボスで使用されているような車両と連結面は同じような感じになっています。しかしね、ハイパーサルーンが代走するとこのように先頭車両と中間車みたいな顔、変な形のね、変態連結になるわけです。佐世保線の特例区間はここ廃棄まで。今回グリーン券も廃棄までしか購入していないので、ここ廃棄で下車となります。またね、廃棄から先の佐世保線特急停車区間、有田伊東に行く場合はですね、全区間の特急料金が必要になりますので気をつけましょう。それではハウステンボス緑14号をお見送りしていきましょう。2番線から特急緑ハウステンボス14号の博多行きが発車していきます。特急緑号グリーン車に乗れるのか検証してみた動画いかがだったでしょうか。
結果的には特例区間だけであれば普通列車用グリーン780円だけで特急緑号のグリーン車に乗ることができます。ただね、注意点は先ほど佐世保で話した通り、グリーン車の場合は指定席となるため青春18切符の一部各乗車券では使うことができません。ぜひね、皆さんも興味があれば12分で780円ちょっと高い気もしますが、やってみてはいかがでしょうか。ではこの動画はここでおしまいとなります。ご視聴ありがとうございました。